ワールドワンネスデーに向けたタパスの考えをお話ししましょう。ワールドワンネスデーは3月の7日、インド時間で午後6時から7時半です。覚えておいてください。ワールドワンネスデーに向けて、現在、何千もの人々がタパスを行っています。タパスとは何でしょう？タパスとは、熱心な霊的な鍛錬と決意のことで、世界各国で何千もの人々が世界のワンネスのために行っています。タパスには、あなたを浄化する霊的な炎という意味もあります。インドの神秘的伝統によると、クンダリーニは手のチャクラであるムラダーラから頭頂のサハスラーラチャクラまで上昇して浄化する霊的な炎であると考えられています。クンダリーニが目覚めると、意識上の数々の否定的な傾向が燃やし尽くされます。霊的探求者にこうした体験が起きたとき、意識が大幅に浄化されます。あなたにこの体験が起きると、意識が大変パワフルになります。あなたはディバインのハートの中にいるかのように感じます。心で願ったあらゆる意図が実現し、あなたは地上の祝福となります。どこへ行っても、あなたの幸先の良い祝福が流れ込みます。あなたの周りの人々や生きとし生けるものが平和で豊かに暮らします。このように皆さんが人類にとって素晴らしい祝福となるというビジョンのもとに、世界のワンネスのためにタパスを実践するのをシュリプリジタジと私は誘ったのです。眠れるクンダリーニを目覚めさせる力を備え、意識の不浄な部分を燃やす力がエーカムマントラを詠唱し、あなたの意識が浄化されていくと、人類のためのあなたの祈りは途方もなくパワフルになります。あなたがディクシャギバーであれば、あなたのディクシャは受け手のハートに大きな覚醒をもたらし、彼らの内側でディバインのプレゼンスと全人類への慈悲に目覚めさせるということでしょう。ある神経科医についてお話ししましょう。彼がワールドワンネスデーに向けてタパスを行い始めてから、彼は神経科の中で調和と平和の大きな源になりました。彼の同僚はいつも彼の周りにいたがっています。なぜならば、彼の存在によって患者を治療するのに平穏さや明晰さが心にもたらされるからです。彼の患者たちは、彼が病室に入っていくととても喜び、劇的に症状が改善し、治療に対してより早く反応し始めました。このタパスはこのようなパワーがあります。このタパスの最も大切な側面は、皆がそれぞれ世界が一つになるように自分のタパスを捧げることです。人が熱心に霊的実践を行えば、甚大な功徳を積めるという深遠な英知を古代の賢者たちは持っていました。こうした功徳は誰かを変容させたり、世界でより素晴らしい要因となるポジティブなエネルギーや祝福として働きます。このようにして賢者たちは偉大な奇跡を起こしたり、人を癒したり、天災が起こるのを防いだり、罪なき命を守ったりしたのです。今日皆さん一人一人が自分の人生の状況下で実践できるタパスを行っています。
人類に対する愛や慈悲の心を持って行うタパスの功徳は世界の各地で破滅や病気、貧困、天災を引き起こしている人類にのしかかった否定的な力を解消するでしょう。タパスの功徳は痛みを和らげ、人類の意識を荒廃させている暴力を解消するでしょう。人類は調和して平和に生きるようになるでしょう。あなたのタパスは人類がワンネスに移行するというサンカルパ意図を持って3月の7日まで毎日エーカムマントラを1008回ずつ唱えるというものです。3月の7日に人類の意識がワンネスに移行するために自分のタパスの成果を捧げるのです。それではタパスを始める準備はいいですか？ムラダーラチャクラの瞑想からタパスを始めましょう。胴体の基底部、永遠に位置する4枚の花びらを持つ赤いハスの花です。このチャクラの中心にクンダリーニシャクティがリンガの周りを3周半巻き上がった形で存在しています。ワールドワンネスデーの準備のために今日はムダラーラチャクラに集中しながらビジャマントラ、ランと唱えながら瞑想します。その後、ディクシャとエーカムジャパに移っていきます。Please close your eyes. 目を閉じます。Focus on the perineum. 永遠にフォーカスします。Chant this mantra along with 一緒に me. 私とマントラを唱えます。Gently open your eyes. ゆっくりと目を開け You ま may す。 now proceed with the Diksha and Ekam Japa. では、ディクシャとエーカムジャパンに移ります。हमसे सोहमेकम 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 हमसे
Hamsasohamekam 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 Hamsasohamekam
हमसे सोहमेकम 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 हमसे सोहमेकम